さて、ゴダール教、いくつか教えてほしいことが。何でしょう。ハンナさんが殺された夜のことです。死体が発見されたのは1時半過ぎでしたね。その日も午前0時にこうして昼食を。はい、城の者全員で。食事はいつ頃終わりましたか。0時半くらいだったでしょうか。死体発見の1時間前ですね。彼女は食事が終わった後どこで何を。いつも通り部屋で少し休むと言っていました。私は2階の書斎に行ってクロードと話していたので。どなたか昼食以降にハンナさんと会った方は。昼食後はクロード君と一緒にいたのですね。ええ、町の運営について少し話を。シャルロッテもくっついてきて人形で遊んでいました。その後は1時になったので2人と一緒に書斎を出て玄関ホールの前で別れました。月曜のその時間は狩りに出る習慣なんです。倉庫から銃を取って、その時の倉庫内には何も異常はありませんでした。じゃ、凶器が持ち出されて奥さんが襲われたのはそれ以降ってことですね。おそらくな。城の外に出ると1分もしないうちに植物を見に行くと言ってラウールがついてきました。森の中ではずっと一緒でした。銃は3発撃ったのですが全く当たらず。なんだ、あれは当たらなかったのか。というと。いや、森の奥の方から銃声が3発聞こえたからさ。森の奥の方から、それは興味深い。ところで君はゴダール教と別れた後は。自分の部屋に戻って一人でいたよ。シャルはジゼルに押し付けた。歌歌ってってうるさかったから。結構。では次、ラウール君、昼食を終えてから狩りまでの30分間はどこで何を。どうしてそんなこと聞くわけ。それってつまり僕らを疑ってるってことだろ。リンドウさん、まさか私たちの中にハンナを殺した者がいると。私はそう考えています。まさかそんなバカなことが。さあラウール君、教えてもらいましょうか。答えられないなら相応の理由があると判断しますが